ネルピーメリノでーす。今年も暑い夏がやってきてまーす。なのでね、本日のスタートは夕暮れからでーす。このぐらいの時間になるととっても涼しくてね、まあ若干もやっとするんですけど、全然許容範囲で走りやすいです。夏の夕暮れもとっても綺麗ですね。お空がグラデーションかかってます。ではスタートが遅いのはね、ちゃんと理由がございまして、せっかくの夏真っ盛りなんで、夜花火をしに公園に行こうかなって思ってます。わー、今年はね花火大会とか何も行ってないんで、そもそもね自分でこうやって花火やるってかなり久しぶりです。うまくできるかな。やっぱり花火はね、夜の方が綺麗に映るんで、この時に出かけて正解だな。バイク停車してね、公園に向かいます。髪の毛すごい剥げ散らかしちゃったけど、ちょっとついてからなんとかしようかと思います。はい、本日の花火会場です。わー、大容量買ってきました。770円。わ、 OK。 わー、花火本当に久しぶり。どうやるんだっけ。花火ビーム。すごい急になる。わー、きれいきれいきれい。お、煙。わ、あっちゅうまだ。きょう、わ、急に。これはちょっと怖いかも。終わんのも早い。今度はダブル。ハート。わー、すごーい。今ちょうどですね、ファイナル見かけてます。いや、夏も終わりかな。なんか終焉を感じますね。おお、ダブルソー。シングルソードになっちゃった。よし、行け。てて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 。わー。わ。キロキロー。わ、来たー。シュボボボボボ。シュボボボボボボ。わあ、綺麗な玉がちゃんとできてる。丸いやつ、電気。チリチリまで来たー。わあ、いいねいいねいいね。その調子ちょ。お、もうだいぶ長持ちしてくれたかな。
けど人がいっぱいいるから安心です。はい、だいぶ遅い時間になっちゃいましたが、今からお家帰ります。バイク駐車場はここに止めました。はい、やった、あった。大都会の中、夜の駐車場バイク止めるっていうのはね、初めてだったんで、ちょっとドキドキしました。まあ、大丈夫だったね。バイクがあってよかった。うん。メリノは以前ですね、プリウスとの正面衝突事故に遭ったことがあるんですが、その時ね、保険に加入していて本当に良かったなって思うことたくさんありました。当時は渋滞の状態で搬送されて、まあ、数日間動けず、メンタルも精一杯で、あまり他のことは何も考えられない状態でした。事故後車両保険に入ってるっていう事実がとっても心強くて、精神面にもかなり救われたので、保険加入していて本当に良かったなって心から感じました。まあ、もし加入していなかったら負のオーラに包まれていたと思います。なのでね、いざという時自分の心を守るっていうためにも保険加入はとっても大事なことだと思います。メリノは最初ですね、壊れたバイク修理してもらおうかと思ってたんですよ。なんですけど事故でね、フレームの歪みが残ってしまってて、まあまたね、事故につながりやすいんじゃないかって言われてしまいまして、全損っていう形で処分してもらって買い替えることになりました。今回バイク代は、まあ、相手の加入していた保険会社にお支払いしていただくことになったんですが、これがもしね、自損事故だと思うとめっちゃ怖いですね。メリノが今加入してるのは、バイク購入した時にですね、まあ、特に調べずに加入した保険だったんですが、まあ、後々調べてみると保証金額が年々大きく下がったり、あとはですね、保険が適用されるケースが、まあ、限定的だったりで、後からね、思った以上に不安に感じることがありました。今回ですね、案件のお話いただきました。日本少額短期保険さんのみんなのバイク保険をご紹介いたします。SBI 日本少額短期保険さんのみんなのバイクの保険は、なんとびっくり、購入した金額がずっと保証される、パーツ&アクセサリーも対象になってるっていう点がとっても魅力的です。保証対象となるパーツ&アクセサリーは車両に定着または装備されているものです。バイク好きさんはですね、アクセサリーめっちゃこだわって高いのつける傾向があると思うんですよ。マフラーや ETC やライトなどですね、あとメリノはエンジンガードもそのままね、バイク丸々1台買えちゃうってぐらいアクセサリーにお金かけてる方もいますね。保証内容はですね、概要欄に記載されてる日本少額短期保険さんのホームページの方でご覧ください。以上、メリピの案件でした。ご視聴ありがとうございます。メリピース。はーい、花火楽しかったです。結構ね、火がすぐに消えちゃって花火つけるのも一苦労だったな。でもね、今年の夏は悔いはないです。
あとはね、保険は大事だよってことだ。先ほど紹介したみんなのバイク保険もね、保証内容とっても充実してるので、よかったら見てみてくださいね。それでは、おつめるきでした。よければチャンネル登録、グッドボタンもよろしくお願いします。